よいしょ。はい。こうやってまた見通してですね。たぬきちチャンネルです。こんにちは、たぬきちでございます。今日はですね、こちらのふんどし、じゃじゃん、久しぶりに肉球ふんどし、はい、を締めていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではですね、まず肉球ふんどしの端を加えて、まあ、エチューふんどしの外し方をペラッとめくってですね、ここをほどいていきます。はい、ペランと。で、ふんどしの端を加えていきます。はい、この手に加えていて、またに通します。ほっほっほっ、よいしょ。はい、こうやってまたに通してですね、くぐらせていきます。で、肉球ふんどしの場合なんですけれども、この肉球がですね、自分のお腹の方に向いてなきゃいけないんですね。なので、ちょっと失礼して、ほっ、くるっと回していただいて、よいしょ、こう自分のお腹の方に向いていただきます。で、垂らすとこういう風に出てくるんですね。で、長さ調節していきます。こうやってね、ちょっと仮止めというか、簡単にちょっと止めていただいて、前向いていきます。で、垂らしてみてですね、肉球の位置がどこら辺に来るのかなっていうのを見てください。これだとちょっとね、下の方に行き過ぎちゃうんですよ、締めた時にね。せっかく綺麗に柄が出ませんので、もうちょっとですね、なんて言うんでしょう、こっちの長さを短くしていきます。なので、こうやっていただいて、ちょっとほどいて、ふっと長さ調節して、ぐーっと締め上げてください。で、締める位置を調節します。これぐらいがちょうどいいのかな、ちょっと上にかかるぐらいですかね。これぐらいの位置で締めてください。で、後ろです。上からかぶして、下から上に締め上げます。で、左の横蜜に1、2、3、4とくぐらせていきます。3回以上は巻ければいいと思います。で、しっかりと下から上と引き上げていただいて、今度は上から下へと下げていただいて、またにグッとこうやってね、通していきます。で、左から右に縦蜜に1、2、3とくぐらせていただいたら、左の横蜜に1回くぐらせた後、右の蜜に1、2、3とくぐらせていただいて、完成でございます。はい、いかがでしたでしょうか。肉球ふんどしの藍染めの6尺ふんどしでございます。で、前はこんな感じでございます。横です。で、後ろです。今回ちょっとね、ちょっと肉球の位置が上なのかもしれません。もうちょっとこう締めていただいて、よいしょ。これがですね、しっかりと真ん中に来るように締めていただくと、もっとかっこよく締められるのかもしれませんので、まあ皆さんちょっと研究して締めてみてください。では、いいねと思ったらグッドボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。ワンポイントふんどしもね、可愛いので、ぜひ締めていただいたら嬉しいです。それではまたどこかでお会いいたしましょう。たぬきちチャンネルでした。またね。